何回もやってると思うんですけども、うん、フレーミングってなんだろうな話です、はい。まあ、今年大きな話題になったのが、はい、やっぱ日本シリーズだと思うんだよね、うん、はい。だからまあやっぱ巷でもネット界でもよく言われてるのが坂本のフレーミングがうまいですよね、はい。俺も見てて思うよ、坂本のキャッチングめっちゃうまいっていうね、うん、って思うんだけど、はい、でもこのねフレーミングって何でやろうって言った時に、うん、俺の定義としてはストライクをしっかりストライクに取ってもらうのがフレーミングと。おー、ね、うん、ボールはボールなんだから、はい、ストライクをボールに見られないようにするために取ってもらうことが、うん、まあ、大事やと思ってるわけ、はい。あとはしっかり取ってあげるっていうね、うんうん、そのミットが垂れたりしないで、うん、しっかり取ってあげるっていうところで、うんうん、ピッチャーにまっすぐ伸びてるなとかね、うん、いい球来てるなっていうところを見せてあげるのも、うん、まあ、大事やなっていうところもね、はい、あるのがそのキャッチングの要素の中で、際どいところストライクをしっかり取ってもらう、もしくはボール気味なのをストライクに取ってもらうっていうのをフレーミングやの定義やと思ってる人も多分いると思うよ、うん、それ人それぞれの定義があるから、うん、別にそれを 100% 間違ってるとも思わないし、うんうん、それはそれでいいと思うんだけども、うん、それがフレーミングのもし定義なんだったら、はい、日本シリーズの坂本のフレーミングは下手くそになっちゃうね。ああ、だから際どいところをストライク取ってもらえなかった。だから俺はフレーミングって何なんやろうなってずっと思ってる。でもまあ可能性的に際どいところに行った時に、まあ、ストライクに見えるような、だから可能性を上げてるんじゃないかなみたいな、うん、私の中では印象です。そうなった時に多くの人の意見で、はい、いや坂本悪くないと、審判が下手くそなだけやと、うん、っていう声も多分あると思うね。結構審判によってストライクゾーンの広さだったりとか、うん、なんかこう今日厳しいなとかありますもんね、うん、だから坂本のフレーミングが悪いわけじゃなくて、うん、審判が悪いんや、うん、審判が下手くそなだけや、うん、っていう一定数の答えもあると思うけども、はい、もうそう言い出したら何でもいいやんっていう、うんね、うまくいったらフレーミングのおかげ、うん、うまくいかなかったら審判がヘボっていうので、はい、片付けてたら、うん、もうそんなん何でもいいわけじゃん、うん、正直ね、はい、だから俺はそれを見ながら、ね、ネットの声とか聞きながら、うん、自分はフレーミングってなんなんやろうなっていう。現役時代ちょっと際どいところも中にこうストライクだと見せようとして撮ってましたか。まあ、そういうのはあるよね。こうこう、だからボールの方が動くよね、ミットはね、はい、あとは若干外から撮る方がボールに負けないから、うん、ミットが負けたりしないわ、うん、ちょっと勢いもっと伝えるからね、はい、それによってしっかり止めれるっていうところの、うん、その速い球に負けないキャッチングっていうところもなるし、うん、多分ねフレーミングっていう言葉が出始めたのは2010年以降ぐらいからやと思うんだよ、うん、その多分モリーナがやりだしてからぐらいに俺は聞いてんだけども、はい、うん、そんなもうキャッチングとかは子供の時から当たり前にやってることだから、はい、フレーミングっていう言葉すらなかったわけよ、うん、日本ではね、うん、もうそれはもうキャッチングみたいな、うん、だからそれをなんかミットずらしみたいなことを言う人もいるんだけど、うん、はい、正直もうミットずらしもフレーミングも一緒やと思ってるんだよ。日本語がミットずらしで英語がフレーミングやろっていう、うんうん、でもその違うっていう人もたまにいるんだよ。でも何が違うんやろっていう。でもしそれがボール気味のやつをストライクをちゃんと見せるのがフレーミングって言うんだったら、はい、日本シリーズの坂本のフレーミングはダメになっちゃうじゃん。それ取ってくれてないからね、まあ、取ってくれない。それが定義なんだったらね、うんうん、でもそれを審判が下手くそって言い出したら、うん、もうそんなん何でもいいやんってなるわけ、うん、で審判の人も、はい、ね、俺はもう何回も言ってるけどホームベースがここにあったら、うん、ここでキャッチングするとしても、はい、審判の判断はここじゃなくてここじゃんね、うん、そのベースを通ったところで判断するから、はい、理論上よ、はい、取る前にはもう判断し終わってんだよね。おってなった時にどんなに頑張ったって一緒ちゃうかって思うわけよ。でもそういうのをしっかりした方が、うん、投げてる方も垂れてると思わないから気分も上がるじゃん。あとはしっかり負けないで取る方が次の動作に向けてもキャッチャーとしてはやりやすいっていう、うん、ところがあるから、はい、しっかり投げた球に負けないように取るっていうところは、うん、大事だと思うんだけども、うん、審判の人はフレーミングによってね理論上は、ね、影響するものでも何でもないわけ、はい、でもまあ多少のね影響力はあるんちゃうかっては俺は思うけども、うん、はい、だからそのフレーミングを何のためにやってんのかの大前提が、うん、ボールをストライクにとかっていうのを大前提とするんだったら、うん、もう衰退していくよ ね。だってもし電子制御にするんだったら、うん、どんなに小細工したところで、うん、何も1ミリも影響しない。もし俺が審判だったら、うん、ミットめっちゃ動かしたらフォーボールって言いかねない。あ、だってストライクのど真ん中来てカーッて動かすやついないよ、うん、ボールだからこうやってやるわけだよ、ね、だから大きく動かすってことは、うん、ボールの可能性があるって思っちゃうじゃん、うん、その必然的にはね、そうですね、ってなるから、うん、フレーミングって何なんやろなっていう、うん、そうですね。なんか私
谷繁さんと一緒になった時に、なんか言っててほーっと思ったんですけど、谷繁さんも絶対動かさない、いわゆる見た目っていうのを特徴にしてるっておっしゃってて、それは審判との信頼性を築くためっていうのが一つあるみたいな話をしたんですよね。ボールの時はもう完全にボールの位置で立つ、でだった時に本当に際どいところに来た時に、じゃあ信頼できるから谷繁がストライクっていうんだったらストライクだろうって思ってもらえるっていう話をしてた時に、確かにだったらフレーミングってこうやってわざとボールをこうやってやらなくても、そうやってやってた方がなんか信頼関係を築けそうだなみたいな、何のためにやってんだろうなっていう。で谷繁さんも俺も出た2006年の WBC の時は、ミット動かしたら審判への侮辱行為って言われてた。だから審判を欺こうとしてる、騙そうとしてるっていう。だからその時もう日本人は全員動かすのが当たり前になってるから、その動かさないと取ったことないから、取るのもめっちゃ難しかったわけよ。あ、難しいんですね。でもそれを動かしたらストライクもボールって言われちゃうぞぐらい言われてたわけよ、それがまあね、審判の侮辱行為がどこから変わったんやろうなって俺は思うけども、今はそういう時代じゃなくなってきてるわけだ。今なんかそのフレーミングっていうのがなんかね、一般的になりましたもんね。でもう一つ、審判に見やすいようにするのがフレーミングみたいっていう人もいるわけよ、それだったら、俺で言うとね、俺は現役時代、ほぼ大多数の審判の人から、佐藤のキャッチングは見やすいから判断しやすいわって言われてたと。ってなったら、あ、俺現役時代じゃあフレーミングめっちゃうまかったよなと思うわけ、だって審判から見やすくするのがって言うんだったら、それは自分よがりじゃダメじゃん、ほら俺審判から見やすいキャッチングやろって、それは審判の人が言ってくれないと、自分から俺見やすいやろって思ってたってそんな1ミリも意味ないじゃん。だから俺は自分じゃ分かんないよ、でもあ、これが見やすいんやと思ってるから、そのまま変える必要ないじゃん、だからそのままずっとやってたけど、このフレーミングはじゃあ見やすくするっていうのならば、なんでこう動かすのが見やすいんですか。動かさない方が見やすくないですか。だから分かんない、だからフレーミングを何のためにやってんだろうね、なんかそんな大げさにね、なんか分かんなくなりました。だからよく分かんないよね、なんでやってんだろう、そもそもなんなんみたいなっていうのが、もしかしたらキャッチャー一人一人もうただの癖でやってるのか、フレーミングと思ってやってるのか。でもあのソフトバンクとかはさ、そのなんかさ、フレーミングコーチみたいじゃないけどさ、なんかキャンプにさ、招集してそれの練習してるわけじゃん。だからもう詳しい人コメント欲しいよね、それ何のためにやってんですかっていう。そうですね、なんかメリット、デメリット、何のためにやってるかっていうなんか持論がある方よかったらね、好きな方、あとはまあこれをね、なかなか聞いてきて、異論反論ある方もいらっしゃるでしょう、皆さんの意見をぜひね、ぜひね、コメント欄でお待ちしてます。はい。